最初の X メンの映画で書かれていたように、ウルヴァリンは爪を出すたびに痛みを感じる。これは、コミックでは爪が出てくる部分が、使うたびに治癒するからだ。ピアスの穴みたいに、穴を塞がないように1日何回か爪を出さないといけないって言ってたな。爪は皮膚を切り裂くだけじゃなくて、実際に組織を傷つけるんだ。でも、爪が出た後の傷は、ほとんどすぐに治る。それでも、彼は同じ痛みを感じる。他の人もそう感じるだろうね。ただ、すぐに消えちゃうけど、爪を引っ込める時も、爪はスムーズな経路を通るわけじゃなく、ほぼ治りかけの傷を通過するんだ。いくつかのストーリーでは、金属製のスライダーがついた黄色いコスチュームを着ているね。いくつかのストーリーでは、この金属製のスライダーのおかげで、爪をもっと効率的に誘導できるし、摩擦を減らして、爪を出すときと、